こんにちは、こんばんは。私たちベイビーウルフです。あやこです。あっかです。それです。あんなです。みこみです。みきみきです。はい、ということで今日はこの6人でワンナイト人狼狂気バージョンで遊んでいこうと思います。イエーイ。どうなることでしょうか。ルール説明お願いします。確認してください。おいおいおい、ないないないだよ。大変だよ。置かれたかった。ミキミキが増えてる。すごい過呼吸持ってる。大丈夫か。皆さん大丈夫大丈夫かな。大丈夫かな。結構置いたね。大丈夫。大丈夫かな。全然覚えなくても途中で見ていいの。そうだね、そうだね。理解は大丈夫。理解大丈夫。みんなは OK ですか。 OK です。 OK です。はい、レッツゴーしましょう。はい、では議論開始してください。どうぞ。おはようございます。 Good morning。 おはようございます。おはようございますって。おはようございます。なるほど、なるほどね。いやいや、私手とかとりあえず、うん、夢見る人で、うん、ここを見ました、うん、すいませんね、はいはい、ここ見たんですけど、探索者とハイヨル混沌でした、うん、オッケー。旧支配者が2人いる、うん、2人いる。あー、うわー、怖い。うわー、怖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 ー。鳥ちゃんが夢見る人。夢見る人って。わー、ミキミキさんを見て、あ、探索者。ミキミキを見て探索者。普通に喋れないんじゃない、もうこれ。やばいやばいやばい。今日ミミカミン誰だっけ。探索者とハイヨルコントン。喋らせて、喋らせて。夢見る。あ、じゃあ、また、夢見る人。夢見る人。何しよう、何しよう。おー、旧支配者。あはは、怖い、怖い、信じられないの。私だけかしら。え、でもさ、もう破綻というかさ、もう鳥ちゃんとミキミキがさ、結果違いじゃない、うん、そうだね、うん、そもそも、うん、なんか、あるとしたら、鳥ちゃんが狂信者さ。あ、狂信者っぽい。そう、だから、確かにね、それはあるのかなって思った。いやいや、これやばい、やばい。ミカミンが死んだとハイヨル混沌と探索者だもん。そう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 。旧支配者も記憶を。何で反応してんだこの子。旧支配者でしょ。私の世界観だと3人敵がいて、うん、まあ、とにかくこの、2人が旧支配者と敵同士ではほぼない。そうだね、そうだね。だから、うん、どちらかが狂信者だと思っている。残ってるところが、に旧支配者と敵がいると思ってた。その後言ったよ。狂い散ってしまいそうだ。だからミカミンが本物の世界線だとそうなるってこと。あやかちゃん私のこと信じてないんだもんね。 Yes。 OKOK、 だと、え、私のこと信じてない人他にいる。
あ、オッケー。まあ、それそう。あんたがちょっと信じてくれてるんだ。なんか、鳥ちゃんが本物の世界線を考えたいなって思ってて。うんうん。だとすると、考えてみよう。村語り。そうだね。あ、村語りになるから絶対ないから。村語りあるけど、この状態でやるかなって思ったから。ね、思った。村語りする必要。出てこなかった。今回やっぱ三上かミキミキの本物の世界線かなって思ってる。なるほど。うん、でも、でも、ミキミキが救助者だったら、出る必要がないと思ってて、探索者って言われてるのに。だとすると、だから、よくミカミンが結構、救助者なのかなって。わざとじゃないんだ、おめえよ。やばい、でもそうだよね。うん、そうなると、結構きつくて。うん、いやー、どうなんだ、救助者。だからそれ、そっか、言っちゃった。ミカミン旦那が仲間なのかなってちょっと思った。ね、そういう、でもそう見えやすい。完全に信じてはいないよ。あ、オッケーオッケー。うん、全然フラットに見てるけど、資料のタイミング的にって思ったわけ。あ、オッケーオッケーオッケー。ミカミン。あー、なるほどね。カード置かないこと。ミカミンとアンジェだったら、そう、ごめんね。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 そうそう、ミカミンとアンナだったら、カードを自分に置かないことはない。あ、だとしたら、ミキミキが共振者かも。の方が強いかも。Why? 破綻、鳥ちゃんを破綻させることで、てかもう、自分がさ、旧支配者だったら、もう村人って、探索者って言ってくれた時点で、使用する必要がないっていうことは、自分が、鳥ちゃんを破綻させることで、鳥ちゃんを旧支配者に、あ、じゃあ、ここが間違えた。共振者、鳥ちゃんを共振者にして、自分と、ミカミンの戦いにすることで、自分が釣られやすくなった。ただ、ミカミンを真と信じれる理由が一つあって、ハイアルコントの人が出てきてない。やってる可能性あるよ、これ。からやってるとしたら、私目線結構あやかちゃんあるのかなって思う。でも、そう、私目線2人おるから。ミカミンが本物だった時の世界線の話。そう。ミカミンが本物だった世界線で、あ、そう、ハイアルコントの人が、今、ミキミキとかトリちゃんで出てきていないから、結構、ここじゃない？ここ、あ、そうか、そうか。他の2人の時もここってことか。うん、オッケーオッケー。そっか、確かに。だったら、やっぱり、ミキミキと、ミキミキが共振者だ。大丈夫、共振者って言って。大丈夫、大丈夫。え？そろそろいいかな？ダメなのか？え、何を？30秒間喋れないから。ああ、この。そっか。ごめん。多分だけどね。重なりすぎてもう分かんないから。もういいかな？大丈夫。いやいや、いや。それと喋れないの？違う。あ、違う。そうか。ね、そうなると私、鳥ちゃんと戦いたい。あー、でも無理？ちょっと待って、一回喋らせてあげる。とりあえずね、この、ミカミンが、でしょ？だから、鳥ちゃんは、共振者。え、でも私目線、ミキミキが、共振者の方が強いんだわ。だって、村って言ってくれてるのに出る必要がないから。だから、鳥ちゃんと戦いたい、私は。いいよ。いいよ、だって。議論時間終了です。それでは、最も、旧支配者だと思う人を指さすようにしてください。話しそうになっちゃった、今。もう、大丈夫です。大変。いきます。せーの。ミカミン刺してる人、3人、トリちゃん刺してる人、2人、トリちゃんを、あやちゃん。はい、それでは本日、ミカミンが追放となります。ミカミン、カードオープンお願いします。はっ！旧支配者です。探索者の勝利でーす！旧支配者でした。トリちゃんカードオープンしてください。あ、はい。共振者でした。ミキミキカードオープンしてください。はい。夢見る人でした。では、真ん中開けてください。真ん中が、探索者とハイアルコットン。あれ、合ってたじゃん。すごいね。すごいね。合ってたんだ。すごいね。赤ちゃん、あやかちゃん開けてください。はい、探索者です。探索者です。で、すごいね。で、カードは見たいよ。見たいよ。私先でいい？うん。
わかんけどね、うんうん、誰かが旧支配者かっこ人狼をというたびにあーっと悲鳴を上げ30秒間何も話せなくなる。そして、そして1分ごとにいやいやと言いながらプレイヤー全員にハイタッチを求める。やばい、大変だよ、大変だね、頑張ったね。旧支配者言いすぎてみんなそれ30秒の期間が重なってくのか分かんなくて、とりあえずもう黙ってるしかないから。しかも夢見る人だったんだよね。そうついね、もう何も喋れない。面白かった、面白かった。私はですね、発言するときはできる限り単語を英語にするでした。はい、鳥は、私だったりは、他のプレイヤーとは普通に話ができずに、うん、右隣の赤とだけこそこそ話ができるでした。赤が実は狂気状態になられていると思います。すごいね。そうなんです、ね、だから平常でした。もしさ、ミキミキのカードを引いててさ、赤が、うん、鳥ちゃんがこのさ、コソコソだったらすごいことになる。やばかった、確かに。確かに、鳥ちゃんが急死入っちゃってる瞬間に、あーって言われてカオス。やばいよね。やばい。これ、ね、役職の人がさ、ミキミキ状態だったら大変なのかもね。それでもね、村の人勝ちましたもんね。すごいよ、すごいよ、当てちゃってるもん。人狼が人狼に置かなかったんですね、確かに、ね、そう、それ、なんか拾ってくれるかなとか思ったら、うんうんうん、置かないよって。みんな拾うり、余裕がなかった。そう、余裕がなかった。それちゃんが拾ってから拾ったよ。それちゃんが拾ったけど。え、分かってた人狼二人。うん、分かんない。分かんない、分かんない。ミキミキさんには私が1枚追加しました。どうもありがとうございます。なるほどね。はい、ということで、今回は探索者チームの勝利でした。イエーイ、やったね。高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。バイバーイ。バイバーイ。終わりたくないんだ、まだ戦い。